8月4日月曜日の朝ですね。7時25分。りんちゃんが来ていますね。りんちゃんが来ています。立たない。スタンドが立たない。りんちゃん。食べないね、りんちゃん。お水がないね、りんちゃん。待ってて、今持ってくるから。りんちゃん、お水今持ってくるから、そこで待ってな。りんちゃん。はい、お水。りんちゃん。ちょび。ちょびだよ、りんちゃん。ちょび。りんちゃん。そう、お水、ちょび。水ばっかりなんだな。はい、今日もいい天気になりました。りんちゃん、水飲んで帰っちゃったね。
飲んで帰りました。